になりました。午前様様月曜日、お相手ははぁ、アニア総八です。おはようございます、桑原しおりです。元気出ませんね。はい。もう怒りじゃなくてもうそっちになっちゃいました。過ぎましたね。はい、そうですね、うん、まあしかしひどいですね、最近の試合ね。特にこの1週間はなんかいいとこを見つけたいんですけど、全くないですもんね。なかなかね。はい、まあ一つ勝ったいうのもね、はい、やっぱ内容的にはあんまりよろしくないですからね。なんかもう6試合中1つ勝ったっていうね。そういうことで1つ分けたでしょ。あ、もう本当そうですよね、はい、いやー、どうしちゃったんでしょうねこれね。いや本当ですよね。まあそういうと、もうね、まだ残り試合結構あるんですから、頑張ってもらわんとね、はい、まあでもね、後半戦に入ったなと思ったらもう自力優勝消滅とか、ね、そういうの聞くとなんか、いや、あれき、その前の日にね、はい、まだ良かったんですよね、ああ持った言ってそういうことですよ、巨人が負けてね、はい、でもとうとうあの文字を見て、あ、そうかそうですか、そう、今日 また新聞見ればね、はい、大台借金しかないですもんね。もうなんかあまり前向きなコメント、前向きな言葉が出ないカープですからね。出したいんですけど、はい、出ないですね、はい。まあでもそんな中でもね、でもね、バーバラね、はい、今のファンの人は恵まれてるよ。そうですか。そうよ、はい、僕ら時代入った頃、まあ、今と昔言ったらみんな笑うかもしれませんけどね、万年最下位だったんじゃけ。さあ、そうですね、うん、はい、だから今は優勝するのが当たり前みたいな感じになっとるから、はい、ショックも大きいんだけど、うん、ね、だからやっぱこう、まあ弱いカープも応援のしがいもあるいうことです。いや、まあもう長いカープファンはいろんなね浮き沈みを見てますから、そうそう、まあこういうちょっと他人の時期も来たかなと、うん、うん、そういうことですかね。いや本当本当、だからね、僕らが入団した頃にやっぱこう3位に入ってなんか優勝したみたいに、いやそうですよね、うん、なりましたからね。いやそれに本当ついちょっと前ですよ、CS 出るっていうんで、うん、広島中が盛り上がってバーゲンもしたぐらいじゃないですか。いやいや本当に ね、 だからまあ、だからあの時にやっぱ会社からね、ボーナスみたいな、出ましたからね。あ、当時出ましたか。はい、嬉しかったですね。給料以外のお金が入るのはね。あ、そうですよ。今のやっぱこう選手らはね、やっぱそれなりにものすごくもらってますから、そういうあれないんだろうけどね、でもまあカップファンもね、弱い時に応援するのもいいことですよ。そうそうそう、そういう時もあったよいうのも。そうですね、また、まあ、ちょっと弱くなったらまた今度は登るばっかり、はい、上を見るばっかり、上しか見れんですからね、はい、僕の声も元気はないですけどなんかお腹に力入ってませんね。入ってないね、抜けてるね声がね。もう全然ふぬけです。いやいや、はい、ふぬけ状態、もう本当ふぬけじゃまあでもね、頑張ろう。そうです、頑張ります、はい、また1週間がね、始まるんですからね。そうです、そうです、今日からの1週間またスタート、はい、そうです、はい、まあとにかく、まあ、カープの心配はつきませんけれども、まあ、心配されていた台風なんですが、そうそうそう、まあ広島の状況で見ますと、まああまりね、どうということはなかった、ね、今のところはですね、はい、昨日の夜もね、全く風も吹かなかったし、雨もそんなに降ってないしね、はい、まあ、とはいえね、まあ、まだもうちょっと用心はしておいた方がいいとは思うんですけれども、そういうことですね、はいはい、ちょっとここで台風10号の広島県内の影響をまとめてお伝えします、うん、はい、現在まだ警報ももちろん出ておりまして、暴風波浪警報は広島市、呉市、大竹市、廿日市市、江田島市、海田町、坂町に暴風波浪警報、そして秋田方市、府中町、熊野町、秋太田町、北広島町に暴風警報が出ています。その他各地に大雨、強風、波浪、雷注意報が出ていますので、引き続き警戒してください。そして避難情報も現在警戒レベル3ということで、避難準備、高齢者等避難開始のレベル3はですね、東広島市と江田島市に出ています。では交通機関の情報です。JR から行きましょう。山陽新幹線は広島博多間で終日運休です。
広島新大阪間は列車本数を減らして運転されています。続いて在来線です。山陽線岩国三原間は終日運休となっています。呉線加部線は全線終日運休です。芸備線広島備後落合間は終日運休です。福塩線府中塩町間も終日運休となっています。続きまして、広島電鉄なんですが、市内線宮島線は始発から運転見合わせとなっています。アストラムラインも始発から運転見合わせです。空の便です。広島空港出発便は全便欠航となっています。続いてはフェリー高速艇ですが、宮島松田駅線始発から欠航です。 JR 西日本宮島フェリーも始発から欠航となっています。瀬戸内海駅線松山行きクルーズフェリー終日欠航の予定です。ただ天候回復を見て再開というふうにも言われております。そしてその他、松山行きスーパージェットは夕方まで欠航、瀬戸内シーライン島しょ部航路は終日欠航となっております。続いてバスです。都市間高速バス、路線バスの多くで運転見合わせとなっています。高速道路は広島県内には台風に伴う通行止めの箇所はありません。そして停電の情報ですけれども、中国電力によりますと、現在広島県内に停電の箇所はないということです。これ現在の状況なので、また交通情報など状況変わると思いますので、状況変わりましたら随時お伝えしていきますので、ですよね、はい、まだ慶応とか残ってますもんね。そうですね、はい、なのでちょっと今日は出勤とか通学とか皆さんちょっと困ったりとかでしょう ね、まあ、休みになってるところも多いと思いますけれども、学校ほとんど休みじゃないですかね、かもしれないですね、はいはい、また情報が、ね、入りましたらお伝えしていきますね、はい。まあ、広島の状況でいうと、まあ、風も、ね、そんなに強くなかったりするんですけれども、そうそうそう、九州は、ね、大変でして、熊本県から三重さんメールをくださいました、はい、熊本は昨日は静かでしたが、今朝早くからものすごい風が吹いているようです。外が見られない状態なので音でしか分かりませんが、雨はそれほど降っていないようです。台風が近づいている時より通過した後の方が風は強いです。幸い今のところ電気やガスへの影響はないようです。台風は通過したけど安心はせず、今日一日注意したいと思いますとね。いや本当ですよね、熊本から皆さんも気をつけてくださいと、この広島にね、はい、気を使ったメールをくださいました。ありがとうございます。福岡のカープが大好きさんもね、福岡からラジコで聞いてます、うん、カープはなかなか波に乗れないですね。カープは勝てないし、福岡は夕べから暴風が吹き荒れていて怖いし、心配な週のスタートになりました。台風1回で明日から連勝お願いしますというふうにもね来ております。本当ですね、ありがたいですよね。ありがたいですね、はい、やっぱ県外からねこうしてカープを応援してくれるというのはね、すごいありがたいですね。そうですね、はい、まあ、そして広島のことも、ね、気を使ってくださって、まあ本当ですよね、本当にありがとうございます。そうそう、まあ、場所によってはね、まだ向こう福岡ね、熊本の方がすごいひどい、だと思いますけれども、強いでしょうし、風もね、はい、また九州だと停電のところもねあったりと、いっぱいあるんですね、いうことでしたからね、まあ、広島県内も、もしかしたら少し影響があったという、ね、方もいらっしゃるかもしれません、うん、まあ、皆さんの、ね、お宅から見えるこう周囲の状況とかね、もしありましたらお寄せください。はい、はい、無理して外に出てどうのこうのことはしなくていいですからね。そういうことですよ、はい、だから海やら川にね、どんな荒れとるか見に行かん方がいいことですからね。そうですね、そういうのはね、はい、控えてくださいませ。はい、まあ、でも台風がどうなるかっていうんで心配で、私もそうだそうだ、もしね停電とかいろんなことあっちゃいけないと思って、土曜日の朝に、まあ、普通に買い物に行って、あ、水も家にもある程度ちょっとあるんですけど、うんうんうん、はい、水、まあ、ちょっと買い足したんですけど、で家に帰って、あ、これぐらいあったらいいかなと思ってよく見たら、やっぱりね、しばらくほったらかしにしてると水の賞味期限も切れてました。あ、そうペットボトルが、はい、はいはい、そういう水どうすんの。だからとりあえず飲み水には使わないけど、はいはい、あ、まあ、洗い物とか使えるかなと思って、はいはいはい、で、まあ、万が一買っちゃいけないんで、まあ、とりあえずまだ持ってるんですけど、まあね、何かあった時にそういうことですね、一応ね瓦ぐらいとかできるでしょうから、はい、一応持ってますけどね、はいはい、ああいうのもやっぱちゃんとマメにチェックしてね。いやいや、本当貴重ですよね。はい、うん、もう本当、あ、
っかりうっかりと燃えちゃいましたね。そうそうそう、はい、まあ、この菌にね気をつけなきゃいけないということをまた改めて見直してみてください。さあそれでは今日も、まあ、カープはあんな状態ですが元気出してお送りしましょう、はい、今日のメニューです。今日の午前様会議のテーマなんですが帽子白書でお送りします、うん、帽子あのかぶる帽子ですね、はい、はい、まつわるエピソードキャップとか、はい、ハットとかありますけれども、はい、教えてください。あのどんな帽子でもいいですからね。ですよね、学生時代かぶってた帽子言うたらあのやっぱこう魔法使いのイメージが強いですね、うん、僕ら魔法使い僕的には。ああ、あのとんがり帽子、はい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 、昔ね、はい、結構魔法使いがかぶっとったああいうイメージしかない。ちょっと私だからあのほうきに乗って空を飛ぼういう感じ。なるほど、アニメさんからそっち系の発想が出ると思わなかったですね。なんかちょっと今からハロウィンに向けてそういう雰囲気ありますけどね。いや、アニメさん帽子といえばもうカープのキャップ以外に話がないかと思ったら野球の帽子はもうかぶり飽きましたからねもうなかなか出ないですけど、普段僕最近ねかぶるんですよ、はいはい、うん、あの散歩でもねやっぱかぶっとるし、いろんな帽子かぶってるんですよね、最近。でキャップですよね、ハットとか。ハットもあるかぶりますよね、はい、アニヤさん。そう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 、うん、かっこいいですよねハットとかね。いやあれあのまあ自分じゃ似合わない思うんであんまりかぶらないですけど、やっぱりあの野球帽に近い帽子が多いですね。やっぱりねプロ野球選手はあの帽子のキャップのかぶり方のこう着こなしというか、あれうまいですね。そういうことですね、やっぱ似合いますもんね。昔ねだからブーラ時代はねみんな紳士に見えた、はあ、根本さんとか関根さんとか昔の人はね、三原さん、どこの監督も帽子かぶっとった。えそれキャップとかじゃなくてあのいわゆるこうスーツ姿とかにもってことは貼ってる、中折れるみたいな。かっこよかったですよみんな。へえ素敵。ハンチングかぶったりね。なるほどね、うん、すごかったな。おしゃれやったんですよ昔の人はね。そうですね、はい、へえ。そんなねちょっとおしゃれな帽子の話ね。そうそう、特にあの野崎さんなんかね、はい、パイプですよそれちょっとどういう感じだよ。いやパイプでね、はい、やっぱ帽子かぶって、うん、かっこよかったですよ。映画に出てくる人みたいですね。そう顔もねちょっと外国っぽい顔して、ちょっと様になりますね、はい、かっこよかったな、憧れですね。なるほどね、はい、そんなかっこいい帽子の話でも結構、帽子白書をテーマにメールファックスお待ちしております、うん、そして10時20分頃からはアニヤ総八の直球勝負、先週のカープの試合をね振り返ってもらいます。アニヤさんにしっかり、はいはい、いやはい、はい、あんまり振り返りたくないけど、まあ、あんまり、うん、しゃべりたくないね、はい、あ野球やっとったん。なんかやっとったみたいですよ。あ、そうなんだ、はい、なんか長い試合もあったりね、はあはあ、したみたいですよ、はい、そして11時台は人生の知恵袋冠婚葬祭編、沈没の大臣の香炉晴美さんにお聞きします。冠婚葬祭に関する質問やエピソードなどがありましたらお寄せください。コーナーでお便りを紹介した方には大臣のギフトをプレゼントします。午前様様月曜日では朝の運試し午前様クイズです。このコーナーはおいしい食事は健康のもと、川中醤油の提供でお送りします。クイズは今週のテーマ帽子白書にちなんで今日は私から問題を出します、はい、それでは問題です、帽子の私最近というか今年ですね、はい、よく被るのが自転車で移動する時とかに、うん、でっかいサンバイザーをかぶってます。はいはいはい。あのつけてみる。はい。午前様に来る時も、自転車の時とかにかぶってるんですけども、はいはい、うん、あの、もう、フェイスシールド並みに顔がバーッと全面隠れるような、はい、まあちょっとサンバイザーでこう、黒くなってるんですけどね、うん。サングラスみたいな感じで色が。はい。で、あれがね、すっごい便利なんですよ。ほう。はい。まあマスクつけてても、こう、サングラスとかかけると曇るけど、サンバイザーとか曇らない。はい。すごく今便利で重宝していいんですが、あれね、今年4月頭ぐらいに買ったのかな。全然買うつもりなかったんですよ、うん、サンバイザーとか。あんまり。4月言ったらだいぶ前ですよ。まだ暑くなる前ですけども、ね、うん。だけど、友達と会話してたら、あ、これ買おうっていう風な流れになって買ったんです。うんうん、友達は私にどんなことを言ったんでしょうかっていうのが今日の問題です。はいはい、これはね、はい、やばい日焼け防止。まあまあまあ、ね、ババラなんかやっぱこうテレビとか出ないかんから、はい、日焼けが、シミそばかす気になる年ですからね、はい、それやっぱり気にはなりますんで、うん、もちろんはそれもあるんですけど、
うん、それまで、でもサンバイザーっていう発想が私の中になかったのに、友達の言葉で、よし買おうって、もうすぐオンラインでパチッと、その後買いました。はいはいはい。さあ、私のお友達は、まあ、サンバイザーについてね、まあ、どんなことを私に言ったんでしょうか、うんうんうん、というのが今日の問題です。はい。答えはメール、ファックスでお寄せください。メールは、gozen@rcc.net、gozen@rcc.net です。番組のホームページからも送ることができますので、そちらもご利用ください。ファックスは 082-221-3300、082-221-3300 です。クイズの答えとおところ、お名前、電話番号を書いて送ってください。番組へのお便り、アニアさんへの質問もこちらにお願いします。応募の締め切りはこの後の天気予報が終わるまで。答えの発表は10時の頭。当選者は番組のエンディングで発表します。クイズ正解者の中から、芳醇天然かけ醤油と季節のおすすめ品セットを1名の方にプレゼントします。皆さん、どしどし番組に参加してください。午前様クイズ。このコーナーは、美味しい食事は健康のもと、川中醤油の提供でお送りしました。平成ラジオバラエティ午前様様月曜日、RCC 第2スタジオから、アニア・クワバラコンビで11時40分まで生放送でお送りします。天気予報です。RCC 気象予報士の音藤良平さんに今日はスタジオに来てもらいました、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。台風なんですがね、はい、なんか今のところ、まあ、広島はあまり大きな影響なかったなという感じなんですが、そうですね、ただ少し今情報カメラ見ても宮島の方ではね、少し波が立ってきてるような感じでね、やっぱ風が少し強いなという感じがありますよね。なんか時折、RCC の天気カメラがちょっと揺れたりとかあるんで、やっぱ風が強いところもあるんでしょうね、はい、そうですね、で現在台風10号ですけれども大型で強い勢力となっています、はい、まあ、朝の段階ではまだ非常に強い勢力だったんですが、その勢力を少しずつ落としているので、ピークは少しずつ台風自体は過ぎているような感じです、はい、ただ風が強いので、先ほど8時過ぎですけれども、広島市中区では瞬間風速が 27.2 メートルを観測しまして、そうですか、 かなり突風としては、ね、吹いたと思います、呉市でも 23.6 メートルということなので、まあ、30メートル近いとこう何かに捕まっていられないような、それぐらいの突風となっていますのでね、はい、ちょっとそういう突風に関しては午前中いっぱいは注意が必要かなと思います、はい、なのでこの時間に今県内に最も近づいているような時間帯となっています、で中心は今対馬市の北あたりにありまして、1時間に40キロの速さで北へと移動しています。このため、この後もう朝鮮半島へと上陸する見通しとなっています、ただ、まあ、山口県あたりが暴風域入っていますので、県内もそのあたりが注意警戒が必要で、このあと昼前にかけて暴風と高波に警戒が必要です、予想される最大風速も20メートルで、瞬間的には35メートルぐらいの風は予想されています。なんかちょっとやっぱり心配ですね、これはね。広島も広島県内もですね、はい、だいたい野球が、ね、中止になるのは18メートルかな、吹いたら。それはね、野球中心なんですよね、上回るぐらいの風は予想されていますので、注意警戒が必要です、波に関しても 2.5 メートルの予想となっていますので、まあ、通常ね50センチぐらいですので、かなり上回るような波も想定されています、あと雨に関してですけれども、現在西部中心に弱い雨雲がかかっています、本来ね昨日予想していたよりは弱めにはなっていまして、というのも台風に向かって西から乾燥した空気も入ってきていたんですよね、このため構造としては少し弱まった感じとなっています、なので、まあ、多少、雨に関してもこう降るとこう風に乗りながらよく、体に濡れるような感じでは降るかと思いますので注意してください、この後雨に関しては午前中も少しこう芸北ほど降りやすい感じで、まあ、広島市あたりもパラッと降るような感じはありそうです、で午後になると少しずつ闇間も出てきますけれども、夕方から夜にかけてもう一度西部ではこうにわか雨がパラッと降るようなところありそうですので、降ったりやんだりかなという感じになりそうですね。ただ風に関して、風と波に関しては今日いっぱい強い状態、高い状態続きますので、そこのあたりだけはねちょっと注意警戒は引き続きお願いしたいなと思います。で気温に関しては32度前後ですので、生ぬるい風が吹いた感じでね、ムシムシと感じられそうです。今日朝新聞取り行ったらね、蒸し
暑かったですよね。そうですね、朝の気温も高かったので、はい、まあ、明日でも明日朝に関しては少しずつ気温が下がっていきそうなので、まあ、南部に関しても熱帯夜は徐々にあと今日明日以降ですね、もうずっとあと少しずつ解消されていくかなと思いますので、秋が少しずつ近づくような感じとなりそうです、はい、大気の状態もあと安定へと向かいますので、明日は朝からしっかりと晴れますのでね、洗濯物なんかは明日しっかりと干せるかと思います。ただで今日いっぱい特に午前中だけはね、暴風高波に警戒してください。そうですね、はい、ちょっとやっぱりね、なんかあ大丈夫だったと思って油断しがちなので、はい、やっぱりまだもう少し気を引き締めてね、うん、そうですね、はい、雨がねちょっとあんまり降らなかった分少しね緩みがちなんですけれども、はい、風だけはね気をつけていただきたいと思います、はい。まだ現在ね警報なども出てますもんね。そうですね、現在警報ですけれども、広島呉地域やったり、あと芸北で暴風警報が、あと広島呉地域には波浪警報も発表されていますので、午前中いっぱいは特に警戒してください。はい、わかりました。まあカープの方はもう今日はね中止ということが決定してるんで、そういうことですね、はい、だから練習いうことですよね、はい、明日以降はまあそうですね、しばらくあと明日以降高気圧に覆われますので、台風一過のような感じになりますのでね、カープの、ね、調子としても台風一過みたいになるといいかなと思うんですけれども ね、 よね、いやその通りですよね、本当なってほしいですよね、はい、そこが願うところであります。はい、わ、はい、かりました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。天気予報は RCC 気象予報士の音藤良平さんでした。お便り様々です。メールファックスご紹介しましょう。のりぴーさんから、アニヤさん来られてますかって。私は今朝ゴミ出しに行った時、急に強風が吹き転がりそうになり急いで家に入りました。怖かったですと。いや本当ですよね、蒸し暑かったし ね、 うん、はい、ね、まだまだちょっと時折風が強いものがあるって、トップが吹くんです ね、 ね、ありましたからね、はいはいはい、お気をつけください。はあ、それから一ノ倉さんはね、私も夕方からの仕事は台風のために休み、そして通院の母と病院に行く父のために朝からお抱え運転手です。途中車も風に持っていかれそうになり、橋を渡る自転車の方も大変そうでした。そう、橋が一番怖いですね、橋の上が、風が、突風が吹いたらねひっくり返りますから ね、 ね、はい、特にまた帽子、今、はい、今日の、よく飛ぶのを見ますからね。帽子はね、風が強い日はちょっとね、結構飛ばしますよ、はい、気をつけてください。あごひもをつけた方がいいですねそうそうそう、いや本当に本当、あのもういやね、あの格好悪いとかいいとか言うとる場合じゃないです。やっぱ、うん、帽子の方が貴重やったらあごひもつけて。私もあのね、今日問題出してるサンバイザーはちゃんと紐付きですから。ですよね、はい、紐をキューッと締めてます、はいはい、小学生みたいですけどね。そうそう、マー君が、先ほど知り合いの米農家の方から連絡があって、今朝からの強い風の影響で畑の稲がすべて倒されてしまったと、はあ、かなりショックを受けていた様子でした。今年は長雨と猛暑の影響で害虫の運河が大量発生し、ダメージを食らっているところに台風10号による被害なんで、もう今年は米農家になって一番辛くて悲しい年になったと、辛そうでしたと。いや、それは一番ですね、あのやっぱ和役所さんがね、大変ですよね、畑が。ちょっとまだね、刈り取ったりとかもしてない、ね、そうそうそう、まだ9月の、取ってないと思いますからね、まだから。そうですよね、はい、そう、台風が一番ね、この風っていうのは、風がね、はい、はあ、そうですね、これは気の毒ですね。いや本当本当大変だと思います。果物とかね、特にそうですよね、実が落ちたりとかね、はい、もう全部落ちますからね、なんかこう、それがまたそうなってしまったものをうまくね、こう流通に流せるようなこうシステムが、まあ、できればいいんですけどね。まあリンゴとかね、あのみかんとかはなんかジュースに、そうですね、傷がついたものでもって、はい、ね、ありますからね、はい、その辺のこう消費者の方もね、はい、考え方を、捉え方を変えていかなきゃいけないかもしれませんね。はい、ね、こちらはね、東雲楼の旦那さんは、最大級の台風が最近にベランダを片付けたり対策していましたが、さほど強風吹かなかったので、いつも通り窓を開けて寝ました、うん、このまま通り過ぎてくれたらいいですって。ちょっと窓開けるのはちょっと怖いよね、急に雨が降ったり、うん、風が、突風が吹いたり、それこそね、
なんでちょっとまだしばらく、いやいや、もう本当締めとってくださいよまだいつ突風があるかわからないような状況でしたから ね、はい、はい、お気をつけください。あとね、へさかのプリンセスさん、アニヤさん、カープはなぜ勝てなくなってしまったんでしょうか、うん、こんなこと聞かれても困りますよね、はい、分かってますよ。アニヤさんはきっと散歩中に挨拶代わりのように散々言われたことでしょう。でもさすがに負けすぎですよ。いや本当ですよね。はい、はい、なぜ勝てなくなったのか言われてもね、弱いからですよね。やだ身も蓋もない。いや、それしかないじゃない、ま、間違ってないですよ、そうですけど、弱いからでしょう。なんかでも弱いって認めたくないんですよね。いやいや、それは個人個人見たらね、うん、すごい選手がいっぱいいますもん。いや、そうですよ、負けるはずがないんですから。おかしいな。いや本当にでしょ。そうですよ、考えてみたらそうなんですよ。 いい選手ばっかりですから、はい、おかしいですね。おかしい、なんかが狂うとんですよ。だからあの今の気候とね、うん、やっぱ似とるんでしょうね。まあまあ、何かちょっとおかしい歯が回らなくなっちゃったんですね。はい、はい、まあ、いつかそれがまた脱することがありますから。ですよね、はい、気落ちせずに、はい、行きましょう。以上、お便り様々でした。引き続きメールファックスお待ちしています。僕の作文、私の作文。このコーナーはもみじまんじゅうの錦堂の提供でお送りします。今日は広島市立筒瀬小学校6年川崎のどかさんの作文を紹介します。タイトルは初めてだらけの進水式。初めてだらけの進水式。筒瀬小学校6年川崎のどか。この夏休み、私は進水式で飛行切断をする役を初めてやりました。準備では髪をきれいにしたり着物を着たりと忙しかったけど、ターマの仕方や付け方が見れてよかったです。いよいよ本番が始まりました。神主さんの祝詞やお祈りからスタートです。朝だけど外は暑いので、付き添いにお父さんが来てくれました。たびたび声をかけてくれて嬉しかったです。おじいちゃんが白い髪を開いて常に命名するときは少しドキドキでした。名前が読み上げられたとき、改めて新しい船なんだなと実感しました。いよいよ私の出番が来ました。名前を呼ばれ、祭壇の前で斧を持ちます。飛行切断の声がかかると同時に縄を切りました。ボンといい音がして、口玉が割れ、ゆっくりと船が動き出しました。その瞬間、おじいちゃんが大きな声でよっしゃーと叫んで、みんな大喜びでした。お母さんは少し泣いていて、大きな役を無事終えられたと思って、僕嬉しかったです。一生忘れない貴重な体験ができました。進水式ってめったに経験できないですよね。そういうことですよね、はい、なかなか入れないし、ないない、はい、よっぽど関係者以外はね、ないと思いますけど。そういうことですよね。どうやら川崎さんのおじいさんが所有する船の進水式だったということ で、ね、はい、なんかあれなんですね、進水式ってその家の女の子が活躍するらしくて、ね、昔その川崎さんのお母さんが小さい頃も同じようにやったというか、やったりね、そうですよね、うん、でもあの船主さんでしょうね、はい、大きな船なんでしょう ね、そうだと思いますよ、はい、はあ、でもね、それでこう初めて船がこうね進んでいくっていうのを、自分がこう一役買ったっていうのはすごくいい思い出にもなります。やっぱり感動しますよね。うん、はい、いい経験ですね。いや、もうこれに参加しただけでもねいい思い出だし、いい経験したんですよね。うん、はい、こういうのってもうテレビの画面とかでしか見たことないですもん。そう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 、ニュースとかの映像でしか ね、まあ映画とかよく、ね、そうそうそう、あとね、ありますけどね。とってもいい経験をいい作文にしてくれました、うん、今日は筒瀬小学校6年生の川崎のどかさんでした。明日は東広島市立三条小学校6年永田響くんの作文です。お楽しみに。御前様会議。
今週のテーマは帽子白書でお送りします。帽子のお話ですね。こちら中央林間さんは、物心ついた時からカープファンだった私は、小さい時からカープの野球帽をかぶっていました、うん、これが広島なら当たり前の話ですが、私の地元神奈川県ではホエールズかジャイアンツの帽子をかぶる子供が多く、カープはかなり異質な存在。およそ40年前、私が小学 1,2 年生の頃は、赤イコール女の子の色という当時の子供の変な先入観も手伝い、カープの野球帽をかぶる私に対してはかなりバカにされました。しかし当時カープは江夏投手の伝説の21球があり、見事日本一に。当然その後、周りの反応がガラッと一変したことは言うまでもありません。いや本当ですよね、ええ、だからやっぱこう、あのみんな選手もそうやった、うん、赤いユニフォームいうことをルーツ監督がね、はい、やった時に、みんな「ええー!」言うてやっぱりそう、やっぱ抵抗があったみたいですよ。男性の赤ってやっぱりね、そうそう、特に日本なんかもうランドセルは女の子が赤で男の子黒みたいなイメージが、もう決まりが、ね、強いからみたいな、ね、決まってはないんだろうけど、う決まりみたいなのがあったから、ね、だったからイメージとしてね、そうそうそう、でも今思うと赤ってみんな似合いますよね、野球選手。いや、かっこいいですね。あの、男、女問わずね。関係なくて。はい、だって、あの、ね、カープの選手が他の球団に行って違う色のユニフォーム着てると、え、なんか似合わないっていつも思っちゃいます。そういうことですよね。赤が華やかだから、はい、あれなんか寂しいな、とか言って。うん、特にあの、丸なんかが行った時にね。そう。最初ピンとこなくて。そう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 。それはもう誰でも同じことだろうと思いますよ。なんか寂しく見えちゃったりする。そういうことですね。赤が華やかだったもんね。はい、スナッピーさんは、私が小学生の頃はカープの帽子は紺色に H のマークでした。うん。ですね、昔ね。そうそう。その頃を懐かしく思い、これに似たタイプの帽子を購入し、いつも被っていました。以前、北海道に旅行に行った時、この帽子を被ったままあるお店に入ると、日ハムファンと間違われました、うん、どうやら H のマークを北海道の H だと思われたみたいです。そのお店の大将は熱狂的な日ハムファンだったみたいで、道外から来た旅行者の私が H マークの帽子をかぶっていたことに喜んでいただき、結構なサービスをしていただきました、はい、カープファンの私としては不本意で心苦しかったのですが、ご好意にはちゃっかり甘えさせていただきました。カープ万歳です。よかったですね。いいですよね、勝手に勘違いです、うん、でも食べた後はね、うん、バラせばよ広島から来て広島のファンなんですよ言って、ダメです、お金払った後ですよ。いやいや、だから全部済ました後にね、帰り際にね、そう、この位置は広島カープの位置だぜって言って、ありがとうございました、いい思い出になりましたということでね、帰ればよかったんじゃない。決して日ハムファンじゃございませんよ。そうそう。まあ勝手な勘違いはね、さすがに、ね、いやいや、そうですよ、うん。北枕のワニさん、僕らが野球をしていた頃は野球棒のつばをいかに綺麗な曲線にするかにこだわりを持っていました、はい、昨今プロ野球選手にも時折見受けられる曲げないまっすぐなつばには一抹の違和感を覚え、なんだか気になります。そうですよね、はい、あれは横浜の筒香が最初やったんじゃないかな。そうなんですかね、だと思いますよ。今菊池がやってるでしょ、カープでは。あの、今一般的にその野球とか関係なく、うん、キャップ、まあ、おしゃれでかぶってることが、はいはい、若い子みんなまっすぐなんですよ。そうですよ、ね、ものすごい流行ったんですね。今なんか今こう流行ってますね。そうそう、この曲げてるのはダサいんでしょ。僕ら時代は曲げるのが当たり前だから、買ってきたらキャップグイグイグイって曲げてたじゃないですか、ま、はい、っすぐかっこ悪い、うん、今あれ曲げてると、あー、おじさんおばさんって言われるんですよね。はい、もうやっぱ時代、時代みたいですね。ですよね、あの、ヨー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 って言ってるラッパーみたいな人たちは多分曲げてないはず、うん、多分ね。だから僕ら野球棒をね、あの卵の白身で磨いて、はあ、あの塗って、はあ、こうグワッと固めて曲げよったぐらいですか。卵使うといい感じになったし、あの白身をね。もう多分今の子たち、なんでそんなことさねえけんの、めんどくさいって。めんどくさいが先でしょうね。しかもかっこ悪い、はい。でも私も未だにまっすぐのキャップはよう被らんタイプですね、うん、なんかやっぱ曲げた方が心地いいですね。ですよね、被りやすいですもんね。ね、はい、ね。いやいや、本当に僕もあんまりまっすぐはね、なんか違和感ある、なんかね、はい、こういうところでちょっと年齢を確認しちゃいます。あの言い方。いや、私もそっち寄りですから。今週のテーマ、帽子白書でお送りしています。御前様会議その2は11時5分頃からです。セリトス佐藤さんから、
台風、このまま過ぎ去っていくのを待つだけですが、ニュースなどで特別警報級の台風と聞いて準備しましたが、それを使うことなく今のところほっとしています。でも備えあれば憂いなし、また次あるかわからないので、準備したものはこのままにしておきますよ、とね、いただきました。はい。まだね、そうですね、突風が時折吹く可能性もあるようですから、はい、引き続きまだ、皆さん、ね、はい、注意しておいてください。はい、メールありがとうございました。カモキャットさんが、東広島市西条、夕べは平穏でしたが、現在は風が強い状態、見える範囲に被害は見られません。夕べは雨戸を閉め可能な対策を取っていましたが、最悪の事態にならなくて何よりでした。災害対策で昨日新調したラジオで、ワイド FM で聞いていますが、バーバラの声が今までと違って聞こえます。アニヤさんの声は今まで通りダンディーに聞こえます。うん。どういうこと？私の声、今までより悪くなったのかしら、これ。いやいや、よく聞こえてるいうことじゃないですか。いや、よく聞こえたら今までより綺麗な声が聞こえますって書いてくれればいいですけど。そういうことよね。もしかしたらちょっとおかしいかな。うん。どうですか？美しい声ですか？どっかで歌いすぎたんじゃないカラオケ。そんなことないですよ。10時を回りました。アニア総八さんと桑原しおりがお送りしています。午前様様月曜日です。ではここで台風に関する情報をまたね、まとめてお伝えしましょう。まずはまた、引き続き、RCC 気象予報士の音藤さんに、はい、スタジオに来てもらいました。はい、よろしくお願いします。お願いします。今、台風の状況としては、はい、はい、そうですね、先ほどと変わらず、大型で強い勢力で北上しています。今朝が、非常に強い勢力でしたので、それよりは少しピークを超えたような感じの勢力となってきています。はい、ただ、風がまだまだ残って強い状況になっていて、宮島の方の情報カメラ見ても、やはりちょっとオープニングの時よりも波が高くなってるなっていう印象がありますね。で、各地、南部もそうなんですけど、北部でも、あと突風が吹き始めています。はい、で、9時頃ですけれども、庄原市高野で 23.8 メートルの突風が吹いています。広島市中区も 27.2 メートルの瞬間風速観測していますし、先ほどですね、15メートル、平均風速で言うと15メートル以上の強い風がもう吹き始めていますので、やはりちょっと空模様が少しずつ明るくなったりもすると思うんですけれども、はい、風、暴風と高波には注意、警戒が必要です、はい。この後間もなく朝鮮半島に上陸するかと思いますけれども、まだまだ今日いっぱいは風の影響が残るかと思います。なので、ちょっとね、雨は少し弱めとはなりそうなんですが、暴風と高波に警戒が必要で、瞬間的には35メートルの、突風が予想されていますのでね、波の高さも 2.5 メートルと予想されています。引き続きですけれども、警報が広島呉、あと芸北に暴風警報が、その他広島呉には波浪警報も発表されています、はい。雨の予想に関しては、やはり芸北を中心に午前中は降りやすいかなと思います。弱い雨ではなると思うんですけれども、降ると少し体が濡れるような、それぐらいの、風と合わさったような感じでね、雨が降りますので、ちょっと注意が必要です。はい。あとはそうですね、昨夜からにかけてなので、少しこう物が飛んでいたりとか枝が飛んでいたりということもありますので、こう移動される方はこうね、なるべく外出は控えていただきたいんですけれども、こう周りのね、こう前方のこう道路の状況だったりというのも確認しながら、こうね、自分の置いているものも飛ばされてしまうと相手をね、怪我させてしまう可能性もありますので、そのあたりも気をつけていただければと思います。午後になると少しずつ北部に関しても晴れ間は出てくるかと思いますが、はい、やはりこう北広島のあたりだったりとかの芸北では夕方もまたパラッとにわか雨ありそうですので、降ったり止んだりとはなりそうです。で、風に関してはやはり午前中いっぱいはまず警戒していただいて、午後少しずつ弱まりますけれども、まだ注意が必要かなと思います、なのでやっぱり今日いっぱいちょっと注意が必要ですね。そうですね、はい、なんかついついね、なんか晴れ間が見えてきたなとか思ってね、ちょっとね、気が緩みがちではありますが、はい、それだけね、空模様の雲の動きがかなり速くなってますのでね、一つ追ってもすぐもう1分2分ぐらいでもちょっと位置がかなり変わってるのが分かるぐらい、流れが早い、流れが早いですね。なので逆に言うと、またすぐ雲が増えたりとかということもありますので、ちょっとやはり風には注意警戒が必要ですね。はい、しばらくまだ警戒しておいてください、皆さん。はい、はい。では続いてですね、
JR など、公共交通機関についてね、はい、お知らせしておきましょう。まず JR 山陽新幹線なんですが、広島博多間は終日運休です。広島新大阪間は列車の本数を減らして運転しております。在来線は山陽線岩国三原間、終日運休です。呉線、加部線、全線終日運休です。芸備線は広島ビンゴ落合間で終日運休です。福塩線は府中塩町間で終日運休となっています。広島電鉄、市内線、宮島線は始発から運転見合わせです。アストラムラインも始発から運転見合わせ中です。空の便です。広島空港出発便は全便欠航となっています。フェリーです。宮島松田行き線、始発から欠航です。JR 西日本宮島フェリーも始発から欠航となっています。瀬戸内海汽船、松山行きクルーズフェリー、終日欠航の予定です。天候回復を見て再開ということです。松山行きスーパージェットは夕方まで欠航です。瀬戸内シーライン、島しょ部航路は終日欠航となっています。続いてはバスです。都市間高速バス、路線バスの多くで運転見合わせとなっています。なお、路線バスについては一部路線で再開となっているところもあるようです。高速道路は広島県内に台風に伴う通行止めの箇所はありません。停電などの情報、中国電力によりますと、現在広島県内に停電の箇所はないということです。以上まとめて台風の情報などお伝えしました。おとびさんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。では、午前様クイズのね、正解を発表しますが、まずおさらいからいきましょうか。はい、今週は会議のテーマが帽子白書ということで、私から帽子に関する問題出しました。今年、4月頃にですね、でかいサンバイザーを買いました、うん、もうフェイスシールド並みに顔全体がこう隠れるようなね、はい、サンバイザーで、まあ、自転車で移動の時なんか非常に今活用されてて、うん、いいな、良かったな、買って大活躍なんですけれども、全くね、その4月ぐらいの時に買うつもりとかなかったんですけど、友達と話をしていて、あ、買おうと思ったんです。はい、はいはい。どんなことを言われたのかっていうのが今日の問題でした。ゆうの猫さんは、あれはね、化粧してなくても見えないから楽なのよと言われたんじゃないか。ああ、それは可能性はありますよね。確かにね。ね。見えないですもんね。あんまりね、はい、こうがっつり被っちゃうと見えないですね。うん、白敵のパチプロさんは、サンバイザーをかぶると小顔に見えるから。はいはいはい。確かに小顔も何もほとんど見えないっていうね、うん。ですよね。感じにはなりますけどね。廿日市の次郎垣さんは、デーゲームのカープの応援に行くとき、とっても便利よって言われたんじゃないか。ああ、そうか。それはいいですね。そうなんですよ。デーゲームはね。確かに、はい、まあ、今年なかなか応援に行くチャンスはないですけど、そうそう、あれは便利だと思います。もうデーゲーム始まったんですからね。土日ね。はい、土日。この土日からデーゲームでしたもんね。はい、ブクブクママさんは、大好きな女優さんがよく被ってるよと教えてくれたじゃないでしょうか。うんうん、あと、どうしたタクちゃんは、このサンバイザーはバーバラしか似合わないって言われたんじゃないですか。ああ、全部のあれがね、一理ある。ある意味、言われたら嬉しかったり、ね、言われたらその気になるなって読むのばっかりなんですが、うん、これね、ズバリはちょっと難しいと思いますが、うん、正解は、その友達からね、アメリカで、今、その、そういうサンバイザーが売り切れてるらしいよって言われたんです。はいはい、まあ、コロナの影響とかがあって、はい、フェイスシールドとかなかなかないじゃないですか。はいはい、それでああいったサンバイザーがすごい売れてるんだってって、まだ、当時日本では多分売れてなかったと思うんですけど、はいはい、そういうのが、いうのを聞いて、うん、だったら一個ぐらいあったら便利かなと思って、ポチって。オンラインで買いました。念のため2つ買ったんですけど、結果別にフェイスシールドとしては使うことはないんですけど、うん、便利、すごい便利です。便利ですね、はい、マスクしてね、サングラスとかメガネとかかけると曇るじゃないですか。そういうことです。あのサンバイザーだとちょうどね、うん、コンタクトレンズを入れた私が自転車の風にカーッと目が痛いっていうことにならないような、ちょうどいいものなんですよ、すごい便利です。いいのを教えてもらったんですね。そうですね。でも4月の時点でしょ、買ったのが、はい、すごい早い時期だよね。なんかね、そういうニュースか何かで情報をキャッチした友達の会話を聞いて、じゃあ買っとく、こうやってすぐにこう踊らされる私はいけないなと思いながらも、念のため友達は買っとったのかな。買っとったみたいです。ああ、そうなん、早いこと、はいはい、それ言われたら、じゃあ私もって言って、
はい、ちょっと買っちゃいましたね、はい、よかったよ結果的にはすごい便利で、ね、よかったですね、 かったですね今の漁師ということはそうなんですよこの夏大活躍、はい、だってちょっとサンバイザーなんかこうおばちゃんっぽいんじゃないかなとおばちゃんである私が思ってたんですけど、うん、使ってみたら便利便利便利、 便利が良ければいいですね、はい、はい、そうなんですというんでねズバリ正解ないみたい、はいはい、いないし、ね、ちょっと気がつかないですよね、はい、こんな風に言われたっていうのはそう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 なのでクイズの当選者はね応募してくださった方の中からどなたか番組のエンディングで発表しますんで、うん、皆さんありがとうございましたいや本当では一曲お送りしますオフコースで愛を止めないでスポーツ一直線さあスポーツ一直線カープの明るい話題でも探していきますかね、はい、秀才中本さんがね今週不調なカープの中で明るいニュースといえば、うん、大森選手の活躍ですねと特に先週金曜日の DeNA 戦では同点に導く左中間へのツーベースを放つなどここぞというところで打っているので今後の活躍に期待したいですとそうですよね楽しみにある選手ですね、ちょっとこう小柄ですけどねなんかほっそりされてる感じですかねそうそうそう、もうちょっとね、体重増やして、したら面白いかもしれませんね、そうですね足も速い、はい、今年本当目立ったいい活躍をしてくれてますもんねそういうことです、まあ、でも金曜日はアニエさん本当大変でしたね、長い時間いやいやいや解説もう楽しんだ楽しみましたか最後はねもうなんかだんだんおかしかったですもん「アニヤさん明日の予定を打ったら何にもないです」って言っていやいやもうこうなったらとことん行きましょうみたいなそうもうどこまででもよかったんですよそうですね、まあ、私もあの日はもう、まあばよくちょっと勝ったら嬉しいなと思いながらね勝ってくれたらよかったんですけどね、まあ引き分けでもねまあね、はい、よう追いつきましたよあれよく引き分けましたよ、そういった意味ではね、はい、なんかこう最後までこう長い時間戦ってすがすがしい気持ちになりましたねそういうことです、まあ、そのカープの、ね、話題で言うとあとね、こちらお邪魔パジャマさんは鈴木誠也選手昨日の弾丸ライナーのホームランすごかったですね調子を落としてましたがこのホームランをきっかけに復調してくれたらカープもどんどん勝ってくれると思いますとそういうことですよねはい、はい、ねやばいもう3割も切りそうやったんですからねこれでまたちょっと残ったかなという感じですね、そうですね、はい、またここからですねその他で言うとねエグザイルさんは先週野間選手が登録抹消されました特に怪我をしているわけではなさそうですし西川選手が体調不良で登録抹消されている中で存在感を示してくれると思っていた中での抹消うん、アニアさんいかがですかねみたいなそうですよね、だから僕もあの野間が抹消いうことになってね、はい、びっくりしたんですけど、はい、なんかあったんかなと思ったんですよね、その前の抹消になる前の2試合前、はい、スターメンで出て2安打して、ほんでバックホームであのホームでアウトもしたんですよね、はい、それがあったのになんでいう感じだったんですけどね、まあ一つあの盗塁ミスもあったんですけどね、はい、はいまあいろいろ今若手の選手とかも試そうというようなこともあっての入れ替えなのか、まあですよね、まあ、休ますよでも彼も必要な選手ですから ね足速いしそうですね、はい、まだまだちょっと活躍見たいですけどねそう今だからあの2軍でね、そうですね、あの1番打って、まあ、いろんなポジション練習してるみたいですね、そうですね、あの、まあ、センターだけじゃなくてライト、レフトもね、いろいろ練習してるみたいですけど、まあ、でもいろんなところを守れてそうやってポジションを掴んできたのが、まあ、堂林選手の例がありますからそういうことですね野間選手ももしかしたらそうやっていろいろチャンスを広げていく可能性はありますよね十分ありますよねさあそして今2軍の話も出ましたけれども、こちらはねあのエグザイルさんが5日のウエスタンリーグで高橋光也投手が肘の手術後初めての復帰登板しました、1イニングしっかり抑えたようですね、ジョンソン投手や大瀬良投手が登録抹消の中先発ピッチャーとしての期待するのはまだ早いですかねというような意見をいただきました。そういうことですね、セーブポイント稼いだんですね、はいはい、だからやっぱりだいぶ回復に向かってるんじゃないですかね、そうですね、状態的にはね去年2月に左肘手術してたんですよね、ここまで大きな進歩で来ましたよ、よく、ね、投げれるよね、はい、ねえ、これから期待大ですけれども
まあ、あの2軍の試合でいうと、アニヤさんちょっと注目とか、うん、これから期待の選手いらっしゃいますか？いやいや、もう期待よりね、もう一回帰ってきてほしい選手ばっかりですよ、はいはい、うん、まあ、あの一番言えばね、はい、中崎。そうです ね、もう彼は2軍にいる選手じゃないんですから、やっぱりもう一回ね、あの1軍で抑えになってほしいですね。やっぱり経験がありますからね。十分経験はもう豊富ですから、はい、もう一回帰ってきてほしいなと思いますね。それと市岡、はい、今村、うん、僕はこの今選抜不足ですよね、はい、岡田、あ、岡田投手この間2回投げてますね。はい、2回投げてるんですけどね、こう僕こういうのがおかしいんですよね、うん、に、あの2回選抜で投げて、はい、2回で交代してるんですよね、はい、だから、あ、いや、何のための選抜かいう、もっと投げさせてね、やっぱり1軍に今駒が足りないんですから、選抜ピッチャーが、だからやっぱ最低でも5回ぐらい投げさせて様子見て、球数もどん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 増やしていってほしいなと思いますよね。じゃないと1軍じゃ通用しませんからね、まあ、2軍で抑えても、少々抑えても、はい、そうですね。だからしっかり投げてもらいたいか、投げさせてもらいたい、そういうことですね、うん、でもう一人はね、中村恭平ですよね。はい、去年あんだけブレイクしてですよ、今年全くダメですもんね。そうですね、ちょっとあの脇腹かな、なんか痛めて、あれからおかしくなったんですけどね、早くね調子を戻して、そういうことです、ね、あの最近は2軍でも結構投げとるみたいですからね、はい、あのスコットがね、はい、だいぶ良くなったのかなと思ったら、良かったり悪かったりはっきりしてないんですよね。まあとにかくピッチャーは今大変な状況になってしまいましたので、先発、まあ、中継ぎともにね、はい、はい、早くこういろんな選手、いやいや本当帰ってきてほしいです、はい、上がってきてほしいですね。待ってます、はい、そしてサッカーの方行きますとね、飛鳥君がサンフレッチェ土曜日アウェーで北海道コンサドーレ札幌戦、相手に押されながらもドーグラス選手と浅野選手のゴールで2対0の勝利、久しぶりの勝ち点3をゲット。水曜日はホーム清水エスパルス戦、上昇気流加速させましょうと。いや本当ですよね、だからシュート数がね逆なんですよね、はい、札幌18で広島9なのに、やっぱちゃんと得点はしました。カープの、あのサンフレがね、サンフレの方が2得点してますからね、はい、あれって面白いんですね、だからサッカーいうのもね。そうですね、はい、なんかちょっと前までサンフレってシュート数多いのに点につながってなかったけど、点につながってなかったんですよね。これは全く逆になったんですよね。今回ね、はい、点につながったのが嬉しいですね、うん、ただ順位がね一つ下がったような11位になったんですからね。まだ11位なんですよね、なかなか、はい、もう少しね上に行ってもらいたいですが、いや本当ですよ、はい、日程が9日水曜日ホームで清水戦、17位ですからね清水はね、はい、それから13日土曜日に敵地で首位の川崎と対戦、うん、ちょっと強敵ですからね、はい、ここはやっぱりやっつけたいですね、はい、それからね、飛鳥君があの直球勝負ファミリーハンドボールのメイプルレッツはリーグ戦白星スタート、枠永も初勝利を飾りました、アベック優勝を目指して頑張れとねいただいたんですが、いやその通りですよね、はい、はい、ハンドボールの日本リーグでね、女子の泉は初戦、今季初戦だったんですけども、うん、HC 名古屋に24対14で快勝ですね、うん、で男子の枠永製薬はゴールデンウルブス福岡を35対13で下し、今のところ1勝1敗ということになっております、はい、乗っていってほしいですね、枠永ね今季初勝利でしたからね、はいはい、まあ、これからねこちらも乗っていってもらいましょう、世界の枠永ですからね、はい、以上スポーツ一着戦でした。ではこのコーナーです、アニヤ・ソハチの直球ショー。このコーナーはアニヤさんがカープスポーツの話題を中心に本音で熱く語るコーナーです。カープは13連戦の真っ只中で、先週は中日 DeNA と対戦して1勝で4敗1分け、はい、という結果でございます。ですよね、はい、はい、寂しかったですね。振り返っていきましょうか、はい、一応アニヤさん、はい、まず1日火曜日名古屋ドームで中日と対戦、0対5で敗れました。いやこれは本当ですね、相手のピッチャー大野、苦手大野がね投げてきたんですよね、やっぱり
一点も取れず。やっぱり今乗ってますもんね。はい、大野投手すごい。はい、今シーズン完封負けが初ですよね。カブはね。はい。いやー、先発栗投手は頑張ったと思うんですけどね。そうですよね。だから8回途中までね、2失点でよく頑張っとったんですけどね。そうなんですよ。はい。まあ、栗にしたらね、やっぱこうプロ7年目にして最多142球と高騰したんですけどね、頑張ったんですけど、力つきましたね。ちょっとね、8回はね。はい。でもよく頑張ったんじゃないですかね、栗は。僕は攻めれないと思うんですけどね。ああ、まあ、だってこの日なんだって0点ですから勝てるわけがないんですから、ね。そういうことですけどね。ただ投手頑張りました、栗投手。はい。だからやっぱこうもうちょっと粘れてほしかった佐々岡監督は、やっぱ続投させたのは、はい、勝ち星をつけてあげたかったいう、やっぱ親心ですよね。まあそこまでね、まあ、7回まで頑張ったっていうちょっとこう裏面出たいんですけど、でもよく僕は投げさせてくれたと思いますよ。僕、佐々岡監督は、ね、はい、立派だと思いますね。はい、はい、だからこの次に栗が頑張ろういう気になったと思いますから。そうですね。はい、そうです。まあ、次に期待しましょう。はい、はい、2日水曜日名古屋ドームでの中日戦9対5で勝ちました。はい、うん、先発が野村投手。はい、ゆうすけ、はい、さすがですよね。6回途中でね、5安打1三、三四球5失点でね、変わったんですけどね。まあ、栗はよく粘ったでしょ。前半、すごく良かったし、自分の投球ができたんじゃないかと思いますよね。だからやっぱこう、変わった時がね、6回3安打打たれて、2四球、フォアボール絡みなんですよね。珍しいんですよね、彼がフォアボール出すというのはね。それで6回途中で交代して、やっぱこう、今度はケムナが打たれたんですけど、でも、僕はよく野村は投げたと思います。はい。あと投げたケムナがね、やっぱフォアボールも出し、はい、やっぱ1安打されたんで2点取られた、追加されたんですけどね、この後のピッチャーがみんな良かったですね。やっぱこうナイスピッチングしてくれて、野村に勝利投手の、そうですね、ね、価値がついたというのはね、やっぱり大きかったんじゃないかなと思いますね。この後投げたピッチャーで、まあ、ケムナがな、はい、自責はついてないんですけど、はい、2四球1安打で、やっぱ野村に残したランナーを返したということでね、知ってましたんですけど、まあ、この後投げた島内、堀江、はい、フランソは素晴らしかったですよね。はい、はい。野村にプレゼントしてくれましたね。ね、まあ、その時にね、やっぱこう、女房役の相沢が大活躍ですよね。うん、そうですね。この日、まあ、4回に満塁ホームラン。満塁ホームラン。で、また8回にタイムリー、はい、2塁打。そうなんですよ。で、その後、田中が打って、はい、やっぱ3点プレゼントした。その3点で、ほとんど決まりましたね。はい、この試合はね。はい。はい。まあ、だから、野村も、女房役、相沢に感謝でしょうね。そうでしょうね。はい。さあ、そしてここで勝ったからね、あ、波に乗れるぞと思ったんですけれども、はい、3日木曜日中日戦は0対6で敗戦です。先発ジョンソン投手、うん、うん、その1試合があったんですか。あったんですよ。あ、そうなんだ。あったんですね。うん、やっぱね、僕はね、ほんまジョンソンね、やっぱストライクボール、また審判ともまだまだ残っとるんですね。で、彼が投げるときはね、やっぱ打線もあんまり良くないし、今度守りでもミスがものすごく出るんですよね。なんか今年のジョンソンはね、ちぐはぐですね。ですね。だからリーグワーストのね、黒星さらに更新ですもんね。もう本当、もう毎回今回こそはと思ってるんですけどね、勝ち星を。そういうことですよね。まあ、結局ジョンソン投手は翌日登録抹消ということになりましたけど、うん、僕はね、もっともっと投げさせてもいいと思うんですけどね。だからキャッチャーじゃなくてね、本人がね、もうイライラするんだったら、もうはっきり言うたらいいと思うんですよね。はい、まあ、これ言うたかどうかは分かりませんけど、僕この登板の前に言いましたよね。はい、もうこれで打たれた、
もう今年は今シーズンは使わんぞいうぐらいで、まだ2軍生かすんじゃなくてもう使わないぞぐらいの強いことをね、僕ジョンソンには言った方がいいんじゃないかなと思ったんですけどね、はい、これはどうなんですかね、このだからどうしてもね、あの外国人選手の複数年契約したらね、やっぱこうちょっとだらけるというか、集中力を欠くというかね、そういうとこが出てくるんですよね。だからあの僕複数年契約いうのはあんまり好きじゃないんですよね。ね、今回まあ登録抹消しましたが、この期間というのがどれぐらいになるのか、ジョンソン投手に関してまたすぐに戻ってくるのか。いやいや、まあ10日過ぎたらまたあの権利はあるんですから ね、一軍に投げる権利はあるんですけど、どこまでどうするかいうのは分からないですよね。まあ、その時の状態、また来年も契約するかどうかもまた今からですから ね、 そうですね。これからナイスピッチングすれば来年もまた契約いうことになりますからね。そうですね、はい、はい。さあ、そして4日金曜日からマツダスタジアムに帰ってきまして、 DeNA との試合なんですが、この日は延長12回12対12での引き分け、うん、まあ両方ともよく打ちましたよ、この日は。打つも打ったしね、もうミスも両方が ね、はい、ね、いっぱいありましたよね。いやいや、本当はあの放送しとってね、もう最初はどうなるかなと思ったんですけど、いや僕らはね、あの坂上さんとやったんですけど、はい、その時にまあこれは今日は8時半には終わるでいうことでね、はい、両投手とも相性がいい相手なんですもん。森下もそうやし、はい、相手の伊能もそうやし、はい、広島にものすごく勝ってるんですよ ね、 そうですね。だから、あ、これは8時半には今日投手戦みたいな言って、ね、始まる前に寺内さんにね、あの言うとったんですよ。今日はあの投手戦見ますか、見たいですよ言うて、言うとったのに、まさかまさかのまさか乱打戦大荒れと、いや大荒れみたいな、いや大荒れですよね。まあ、 あの両方にとってこれはよく引き分けた、そうですよね、かなあいう試合ですよね。そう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 、はい、はい。まあしかし森下投手で見ますとね、そういうことですよ。まさかのね、3回でまさか全く予想せんかったことが起きましたね。だからやっぱね、あの この日はね、僕自分放送しとってですね、変化球でストライクが取れなかったんですよ、はい、あの緩い緩急使ったあの緩いカーブでね、カウント取れないし、スライダーもちょっと中途半端に抜けて、ボールが全般的に高かった。確かに立ち上がりから、だからやっぱこう、うん、今日おかしいなあいう、ね、始まってすぐ言ったんですけどね、はい、あの今までの調子とは違ういう感じが受けたんですよね、まあそれが実際ゲーム始まって出ましたからね。そうですね、はい、まあ森下投手は、まあ、今後どうですかね。こう3回で降板いうことは初めてでしょ。だからやっぱ、まあ、あの僕もまた立ち直ると思いますよ、はい、あの彼が故障じゃないと思いますから、たまたまあの、ね、変化球でストライクが取れんかって、あのストレートもまた審判がね厳しかった。あ、なるほどね、すごく厳しかった両方に。まあなるほど、だからあのやっぱり伊野もやっぱあんだけのピッチングしかできなかったんじゃないか。だからああいうことになっちゃったんですよ、両方ともね、うん、打たれちゃうという。そういうことですよ。だからね、やっぱ審判のね、やっぱあのストライクゾーンのもうちょっと広めに取ってくれればね、ゲームも早くあの進行するんですけど、最近のゲーム長いのはね、やっぱ審判のせいもあるんですよ。なるほどね、はい、昨日もそうなんですけどね。なのでまあ4日金曜日に関しては、まあまあね、お互いのピッチャーともちょっと苦労したなというところで、はい、もう両方のピッチャーがね、もう出すピッチャー出すピッチャーが打たれたいうのがね、あって、まあ両方ともよく引き分けたな、うん、そうでしたね、済んだんじゃないですかね、この試合は。まあ私あの試合が終わった時は、アニヤさんお疲れ様ですってこう心の中で言いましたよ。ありがとうございました。長かったって。いや、ほんまに長かったですよ。4時間47分はい。いや本当にね、この2人だったら投手戦でね、本当8時半に終わるでとぐらいに思っとったんですけどね。それだけ甘かったですね、考えが。もう最後はね、もうはい、坂上さんともう2人でもうね、楽しみながらやろうやいう感じだったですよね。まあまあまあ面白い試合でした。そう、本当にね。でもあの見てる人はね、最高だったと思いますよ。そうです、そうです、はい、追いつ追われつね、ね、はい、はい。
い。さあ、そしてこのね、頑張ってこう追いついたりとかしたからカープ行きたかったんですけど、ちょっとねこっからが、はい、土曜日10対1と DeNA に負けております、うん、だから一番心配した大瀬良が、はいはい、ねこれはね、僕はねジョンソンより大瀬良が心配っていうことを、そうですね、先週に言ったんですよ ね、 そうですね、言ってましたもんね、うん、だからまだ一回抹消もされてますし、それから上がってきて全くダメなんですよね。そうですね、これなんかちょっとよくわからないじゃないですか、状況が、はい、だから発表しないから全くわからないんですけど、結局3軍ということなので、だから2軍でもない3軍ですからね、どっかやっぱこう悪いんですかねというふうに思うしかないんですけど、それしかないですもんね。ねえ、だからやっぱり悪ければ悪いでね、早く直して、ね、今シーズンもうかけてもいいじゃないですか、うん、来年にかけるのも僕はいいと思いますから、うん、無理して出てやっぱ長引いたら余計来年もダメになりますからね、だからそういうのはもうはっきりした方がいいんじゃないかなと思うんですよね、まあ、とはいってもやっぱりエースの離脱ということになるんでね、そういうことですよ、だからこれでまたジョンソンもそうでしょ、はい、あの左右の両エースがねやっぱこうリタイアになったらどうしても勝てないですよね、ちょっとね、はい、厳しいなという気がするんですが、まあその中でいいとこを探そうとすると、あの高橋幹也投手がね、そうそうそう、一軍昇格を果たして1ヶ月ぶりに登板しましたね、はい、うん、あの2イニング投げてね、よく頑張ってくれましたね、無失点、はいはい、背面キャッチもあったしね、 あれすごいすごかったですよ、ね、すごいですね、いや私この日ちょっとうっかりあの昼寝をしてしまいましてね、うん、もうこの試合よく見てなかったんですけど、後々ニュースとかですごい背面キャッチかっこいい、あれかっこいいですよね、よう取れましたね、いやいやだからあれはねでしょうけど取りに行ってますからね、一応ね本人なんかね、はい、そうそう、にしてもピュンと素晴らしかったですよね、あれこれはあのですね、あの珍プレー、好プレーなの、好プレーの方で出ますよね、確実に出るタイプの、はい、プレー、この日はねだからあの矢崎も良かったですね、はい、ですね、2回無失点、はい、うん、だからやっぱこう三振が取れるピッチャーがね、うん、彼もやっぱ先発ですからね、もともとは、はい、だから彼と岡田がねもう一回先発に挑戦してほしいなと思いますね、うん、はい、あとねトピックスとしては桑原辰己選手プロ6年目で一軍デビュー、あ、はい、はい、私もちょっと名前が、ね、名前が一緒やからね、あの、まあ、桑原ですよね、確かに濁らないんですよね、桑原と私は濁るんですけど、はい、これ桑原だったらもう確実に私ユニフォームをすぐ買うとこですけどね、うん、桑原かでもいいじゃん、あそこちょっとそうそう、ちょっとねやばい、あの山崎と山崎との違いがあるんですね、ちょっとあれちょっとH を B に B で買えば、ね、はい、それで買えばね嬉しいですよ、やっぱり同じ名前の選手、ううやっぱり同姓同名でね、うん、あの試合に出る選手がおればね、うん、やっぱどんなスポーツでも応援しますね、うん、やっぱひそかにずっと、あ、桑原って人がいるってずっと思ってたんで、はいはいはい、やっと出てきたなってね、うんうんうん、ちょっと嬉しさ、これからの活躍期待したいですね、そういうことですね、はい、頑張ってほしいですよね、はい、若い選手だけにね、うん、やっぱそうですね、はい、これからねぜひともと思っております、そして昨日 DeNA 戦5対8で負けてしまいました、借金が今季ワーストの9となったんですが、また遠藤投手がね昨日はそうですよ、もうまさかのまさかですよね、フォアボールが初回で4つですよ、はい、それでよく1点でまあね僕は進んだなそうです、ね、と思ったんですけど、その後乗っていけると思ったんですよね、したら何がまた2回も先頭打者出しちゃいましたね、フォアボールですよ、はい、だからやっぱね、あの今失点しとるのがフォアボール絡みのがものすごい多いんですよね、だからやっぱこの先頭簡単に出すいうのはね、ちょっとカープ多すぎる、はい、だから1試合でね大体 5イニングぐらい先頭出してますからね、だからやっぱもうちょっとこう考えてほしいなと思いますね、あのワインドアップがダメだったらもう最初からセットで入ればいいじゃないですか、うん、なるほど、したらコントロールはできますからね、うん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 、だからやっぱ先頭打者出すいうことはワインドアップとかがバランスが悪いんじゃないかなと思いますから、はい、特にあの遠藤の場合はね、もうちょっとこう何試合かもう初回に点取られてますから、ブルペンで投げ込んでから、うん、
マウンド上がってほしいなと思いますね、はい、はい。まああとねこの後は中継ぎが昨日はケムナがね、だからそれをね今日あれですけどケムナがやっぱ負けとる時はものすごいいいピッチングしたんですよね、はい、1点負けとる時は、うん、逆転して勝った時にいきなりこれもまた先頭フォアボールですよね、うん、やっぱりそこの違いなんですねプレッシャーは。そう、勝っとる試合と負けとる試合の、うん、やっぱプレッシャーのかかり方いうのがね全く違うんですよね、前にも言ったように鈴木選手菊池選手がね、うん、そうですもんね、そうでしたね、8回と9回の違いがあったですからね、まあ、このあたりちょっと若手選手は経験を積んで、はい、そうそうそう、ね、だから僕はもういい、うん、一番いい勉強になったのはケムナじゃないかな、昨日の試合ではね、負けはしたんですけどね、はい。さあカープ今週は今日の DeNA 戦がまあ中止ということで、明日からマツダスタジアムでヤクルトと3連戦、金曜日から甲子園で阪神と3連戦となっています。以上アニアソン8の直球勝負でした。健やかさまさま、このコーナーは工人薬局、サンクス薬局、クルーズ薬局のライフアートグループの提供でお送りします。今週も始まりました。お薬や病気など健康な生活に役立つ情報をお送りするコーナー、健やかさまさま。今日はライフアートグループの薬局にお勤めの薬剤師宮野さんと一緒にお送りします。お久しぶりです。健やか穏やか宮野です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。宮野さんお久しぶりですよね。はい、そうです。今年の1月以来ということになりますね。1月だったっけ。はい、なので今回からね担当していただけるということでよろしくお願いします。さあ今日はですね手荒れをテーマにお送りします。手荒れって冬にひどくなるイメージなんですが、今年はちょっとねわけが違うんですよね。そうですね、アルコール消毒や手洗いの回数が増えたことで手荒れが起きやすくなっているようです。ええ、アニアさんバーバラさんは普段手を洗った後はどうされてますか。うん、そうですよね、ハンカチ持って歩いてるんですけど、手を洗った後ブラブラーっとこう振って、はい、ズボンで拭きますね。やだ、私ちゃんとハンカチで一応拭いたりとか。いやいや、ハンカチは持って歩いてるんですよ。あ、そうなんだね。なんでかない。ハンドクリームとかも塗りたいんですけど、ちょっとこの今の時期はサボってますね。どうでしょうこういうのって。そうですね。手のひらは本来汗や皮脂が分泌されることで肌の潤いを保つバリア機能が保たれているんですが。洗浄力の高い石鹸を何度も使用すると、バリアに必要な皮脂まで洗い流してしまって炎症が起きやすくなるんです。なるほど、そうなんですね。でも手を洗いすぎないようにっていうのはね、ちょっと今難しいですよね。だから対策としてはハンドクリームとか塗った方がいいんでしょうけど、やはり毎回塗る方が効果的なんですか？はい。ハンドクリームはたっぷり1回塗るより何度も塗ることが大切だそうです。はい。手荒れを防ぐには保湿が一番なので、手を洗ったらすぐこまめに保湿ケアをしてくださいね。こまめにっていうのが大切なんですね。しかしハンドクリームって種類が多いんですよね。選び方のポイントってありますか？はい、おすすめなのは油分の多いクリームですが、お仕事中はジェルタイプのベタつかないものを使うといいと思います。ティッシュペーパーが手に軽くくっつくくらいの量がちょうどいいそうですよ。はい、他に対策ありますか？手が濡れたままだと乾燥の原因になるので、ハンカチなどでしっかりと水気を拭いてください。はい、手が濡れた状態でアルコール消毒をするとアルコールの蒸発と一緒に皮膚の潤いも奪われますし、消毒効果も薄いそうです。手を拭くだけでも手荒れ予防につながりますよ。お店のトイレで手を洗うと、手を洗った流れでそのままアルコール消毒しちゃうんですよね。これちょっと気をつけた方がいいですね。ただね、手荒れって一度荒れるとなかなか治りづらいですよね。そうですよね。手荒れした肌には黄色ブドウ球菌という雑菌が存在して、殺菌剤やアルコールの殺菌、消毒効果を防ごうとするそうです。それに菌自体の毒素も刺激になってしまうので、どんどん悪化してしまうというわけです。病院に行った方がいいんですかね。そうですね、保湿をしても赤みやかゆみがどんどんひどくなる場合は皮膚科を受診してください。はい、ひどいひび割れになると保湿だけでは治りませんから、
手荒れの症状に合った薬選びのために薬剤師にもご相談くださいね。皆さんも手を洗った後は気をつけてくださいね。来週は薬と防災をテーマにお送りします。このコーナーではお薬や病気に関する質問を募集しています。健やかさまさま宛てにメールファックスでお送りください。番組にご質問いただき採用された方にはライフアートグループの2つ折りになるコンパクトな抗菌マスクケースを進呈いたします。皆さんからのご応募お待ちしています。お話はライフアートグループの薬局にお勤めの宮野さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ごぜんさまさま。ではラジオカー中継です。林美優さんです。林さん、はい、おはようございます。おはようございます。はい、私は今広島市南区宇品海岸にあります広島港に来ています、はい、こちらも十分に安全確認をした上で広島港の海岸付近まで来ているんですけども、台風10号の影響でも立っているのもやっとというぐらい広島港では非常に風が強いんです。そうですか。はい、また普段は穏やかなあの広島港周辺の海なんですが、今現在はですね白波が立っていて、海岸に打ち付ける波の音がですねどんどんと響くたびにもう高く水しぶきが上がっています。今私はですね海岸から約30メートル離れた場所にはいるんですけども、水しぶきをはっきりと見ることができます。はい、今私はですね建物の裏にですね身を潜めながらお話しさせていただいているんですが、一歩建物から外側に前へ踏み出しますと、もう猛烈な風の音で周囲の音も聞き取りにくくなりまして、もうマスクをつけていても勝手に取れてしまうほどの風の強さなんです。はい、また広島港から出港する船もですね今のところ全便欠航となっておりまして、もう広島港のターミナルも普段はですねたくさんの人々が行き交うものの、今日はですね人の姿 2,3 人ほどしか見受けられず、非常に静かな印象です。はい、はい、またラジオカーに乗っていても赤信号で車を停止させた際にですね、もう風で車が大きく揺れているのを感じまして、また木の枝がですね折れていたり、まだ青々とした葉っぱもですね宙を舞っていたりと、もうそれらがですね車に打ち付けてきたりも、運転していても風の強さというものを感じました。でこちらから見える雲の動きもですね非常に速くありまして、もう分厚い雲に覆われているので、もう今現在はですね雨は降っていないんですけども、いつ雨が降ってきてもおかしくないなといった状況です。また分厚い雲に覆われていて太陽が見えないので、あのじりじりとしたいつもの暑さはないんですが、ムシムシとしたもう蒸し暑さが感じられます。まあ、これからもですね気をつけて運転したいなというふうに思いました。いや、はい、ね、あの私もちょっとスタジオの中にいるのでなかなか風を感じることがないので、そういうことですよね。ちょっと今天気カメラなんかもね、少し揺れたりとかしたので、揺れてますもんね、カメラが。やっぱり、はい、結構強い風が吹いてるんだなということはね、ちょっと感じますね。はい、もう広島市内の中心部よりもやはりこちらの広島港の周辺、ものすごく風が強い印象ですね。そうですね、はい、やっぱ海寄りの方がね、はい、そうですね、はい、まだまだねちょっと風が強く吹く時があるようなので、引き続き警戒していかなきゃいけませんね。はい、はい、ラジオカーの皆さんも車の運転なども移動も気をつけてくださいね。はい、ありがとうございます。はい、気をつけたいと思います。はい、ありがとうございました。以上ラジオカー中継、あの台風の、ね、情報を伝えてもらいました。宇品港から。こちら今メールが届きましてね、お名前はちょっとお名前書いてない、今不動院前駅の近くをアストラムがゆっくり走っていきましたよという情報を先ほど10時49分にねメールいただきました。うん、そうなんです。あの先ほどねお伝えしましたけれども、始発から運転見合わせをしていたアストラムラインは10時30分以降順次運転を再開しております。はい、よかったですね。そうですね、10時30分以降、まあ、順次運転再開していく。そうですよね、あの結構高いところにありますからね。そうですね、高さが、ね、あるところは、はい、なんかあのラジオカーの中継でも風がかなり宇品のあたりが、ね、強いって言ってましたからね。やっぱり海沿いは強い風もあるようですから、引き続き皆さんお気をつけください。こちらが吉浦のスポーツ大好きさんが、タイガースの守護神として活躍された藤川投手がついにユニフォームを脱ぐ決断をしましたね。カープで言うと炎のストッパー津田恒美さん同様に
分かっていてもバットに当たらない伸びのあるストレートでぐいぐいと押してきましたが、ついに肩や肘が悲鳴を上げたみたいです。まだまだあのストレート見たかったです。アニヤさん、藤川投手どんな印象の投手ですかって。いや本当素晴らしいしかないですよね。だから250セーブまであと5つやったんですよね、はい、なるほど。やってほしかったんですけどね、はい、いやでもやっぱり素晴らしい投手ですね。いやもう、うん、ストレート分かっとって打てないんですから。それってそれね、あのフォークボールがあるでしょ。ああ、はい、だからあの長川もそうですよね。ストレートフォークでやっぱこう、抑えでね、大活躍したピッチャーですからね。やっぱストレートの速さがあるのはそういないですからね、はい、そしてやっぱり抑えとかでね、ピシッと抑えられるってやっぱりこういろんな気持ちの面でもね、強い選手なんだろうなって思いますよね。強くないとダメですね、それとはやっぱこうあのストレートの速さ、やっぱ三振が取れる、はい、抑えじゃないとダメですね、抑えは、ね、また名前が球児さんですもんね。球児、そう、ね、本当もう野球のために生まれてきて、はい、野球のために育ったような感じのね。まあ親が好きだったんじゃないですかね、そんだけ親の期待通りに答えとるいうことですよね、はい、だって球児っていう名前つけられたらちょっとプレッシャーになりますよね。うん、なかなかいない名前ですから ね、はい、でもそれに見合う本当に素晴らしい活躍を見せたね、四国そうね、出身がね、選手藤川投手でした。本当にお疲れ様でした。いや本当ご苦労さんですよ ね、 そうですね、はい、さあ時刻はまもなく10時55分となります。ニュースです。午前様様、11時を回りました。アニア総八さんと桑原しおりがお送りしています。月曜日の午前様様です。この時間はジャパネット高田ラジオショッピング、ババさんです。ババさん、はいはい、アニアさん、桑原さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もうアニアさん、はい、カープどうしちゃったの。いやいや、カーツですよ本当に。いやいや、今台風の目に入ってるんですよ。あーこれね、本当、まあ、こんな時もありますよね、私もね、いつものスマートフォンでカープの、ね、試合速報をずっと見てるんですよ。家事をしながらとかも見てますよ、はい、スマホでねずっと応援してます、はい、っていう前振りをしたのは今日の商品スマートフォンなんですはい、はい、そうですね、もうね、このスマホのない生活って今や考えられなくなってきました。そうですね、どこにいてもね、ちょっと気になることがあったらすぐに調べ物をしたりとか、カープどうなったかなとかね、はい、私サッカーはビファーレン長崎応援してるので、はいはい、ビファーレン今日の試合どうかなとかね、サンフレッチェもたまに応援してますよ。ありがとうございます、そうなんですよ。いや、そんなんでもういつでも必要な時に必要な情報を知ることができる、はい、これがスマートフォンの世界でございます、はい、ただスマートフォン使ってる方はね、周りにどんどん増えてますけど、皆さんにどれぐらい月額払ってらっしゃいますかって聞いてみると、まあ皆さん頑張って払ってらっしゃいますよ、もうね、人によっては8000円とか9000円、うん、で機種を新しくしたっていう方は大体もう1万円超えてますね。ああ、結構そんな払ってますよ。ですよですよね、もったいない、もったいない、何してるんですか。な、あのね、あの、まあ、アニアさんぐらいね、高級取りだったらそりゃいいですよ、まあね、はい、1万円ぐらい月々払っても、でもほら、我々庶民はですね、もうそういうところを見直さないと。まだ一人だったらいいですよ、桑原さん、ね、これがご家族ってなったら3人分4人分ってかかってくるわけじゃないですか。ね、それが全部1万円超えてたらな、もうすごいことですよ。そうですね、なので今日はですね、皆さんもう悪いこと言いません、ジャパネットのスマートフォンに乗り換えてください。乗り換えた途端、月額料金が劇的にお安くなります。じゃあどれぐらいかと言いますとね、先に言っちゃいます、はい、なんと月額全部込み込み4380円なんです。え、込み込みで全部込み、え、じゃあ何が込みかと言いますとね、まず一番かける電話、通話に関してはかけ放題、話し放題なんですよ、だってね、普通はかけ放題ってオプションになってて、月々3000円とか上乗せになるものが多いでしょ、はい、ね、会社に連絡を取ったり、お友達に電話をかけたり、その電話がジャパネットの場合にはこの中に入って、いわゆるもうかけ放題ということですよ、4380円で、はい、これいいですよね、はい、しかもインターネット、はい、これも1ギガ2ギガでお安いプランは世の中いっぱいあります、うん、でもそれじゃ結局足りなくなって、はい、途中で自分で買い足ししなきゃいけない、そうありますね、そうなったら高くついちゃうんですよ、はい、だったらということでジャパネットは最初から余裕を持って10ギガをお付けしております、はい、
10はなかなかね、うん、私も毎月5から6ですから使い切れませんよ。ないでしょう。そうそう、5ギガ6ギガで大体の方足りますからね、そう、10ギガつけての4380円はもうどこよりも安いです、はい、でしかもですね、極めつけ機種代金も入ってます。おね、で普通ほら機種を新しくしたら月々2000円とか2500円乗っかってくるじゃないですか、はい、それを2年間頑張って払ってくださいっていうプランがほとんどなんですよ、うんうん、ね、その機種代金も入って4380円。へ、めっちゃ安い。でしかもですね、これあくまでも4380円は1代目の話なんですね、はい、ご夫婦でってなったら2代目が必要です、はい、ご家族でってなったら3代目4代目、うん、その2代目以降はもっと安くなって3830円なんですよ、ということは今まで1人でね9000円使ってらっしゃった方がご夫婦2台で乗り換えたら2人分でも8000円ちょっとで済んじゃうんです。1人分の9000円が毎月毎月浮いてくるんですよ。1年後には10万円貯金ができちゃってますよ。これ大きい。あれ、いやだってうちにですね、昔から10万円貯まる貯金箱っていう黒いのがあるんですよ、1回も貯まったことないですよ、ね、これ貯めたことある人いるんでしょうかね、我が家だけでしょうか。根気いりますもんね。なかなか貯まらないようにできてるんじゃないか。その10万円がもうプランを乗り換えただけであっという間に1年で貯まっちゃうということですよ、ね、こんな話あります、うん、ただあの機種代金が込みになってるっていうとですね、うん、じゃあ渡される機種がねいけてない機種が来るんじゃないのって思われるといけませんから、ここはしっかり皆さんご安心ください、これ富士通の人気のスマートフォンアローズをお渡しいたします、これね画面も 5.8 インチ大きくて見やすいんですよ、うんうん、老眼鏡をかけなくっても文字が見やすい、ね、しかも写真が綺麗。これダブルレンズカメラといいまして背景をぼかして一眼レフみたいな写真が撮れちゃうんですよ、うん、だからね今はほら桑原さんお友達が集まってねじゃあ写真撮ろうかってね、そんな時にわざわざデジタルカメラ持ってこないでしょ。そうです、ね、スマホで普通パチッと撮るじゃないですか、はい、そうですそうです、そのねその時の写真が綺麗に撮れるスマートフォンということなんですよ、ただこれ普通に買ったら5万円する機種になりますんで、最初の1回目だけね頭金として1万円のご負担をお願いしますって、はい、普通だったら言うんですけど、今日違うんです。なんと9月いっぱいのキャンペーン、今だったら頭金ドコモや au から乗り換えでいらっしゃる方は100円だけで OK です。へ、100円だけ、まあ形だけお支払いくださいっていうことですね。今は0円ということができませんのでね。そうなんですよ。なのでこれでスマートフォンも新しくなってプランももう電話も気にせずインターネットも気にせず使えるってなったらこれはいいじゃないですか。だからもうどこよりも安いプランをジャパネットは研究しましたんで間違いのないプランということになりますので、まあね、あの詳しいことはお電話をいただいた時点で詳しくご説明をしますので、はい、まずは皆さん一度フリーダイヤル 0120-441-555 番 441-555 番までRCC 聞きましたとお電話ください。お待ちしております、はい、馬場さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ジャパネット高田ラジオショッピングでした。ジャパネットジャパネット夢のジャパネット高田。さあそれではここで台風に関する情報をお伝えしておきましょう、再び RCC 気象予報士の音藤さんに、はい、スタジオにお願いします。よろしくお願いします、はい、なんかね先ほどラジオカーの中継でもね風が宇品は強いっていう話だったんですが広島港はそうですね、はい、まあ、ちょっと白波立ってる感じもありますよ ね、 あとね結構ラジオ聞いてる方もね大芝水門の橋を自転車で渡りましたが強風で横になりながら漕ぎました。途中から歩いて橋の下を見ると荒波で風が逆流してましたよとか、はい、結構皆さん風が強いと、黄金バットさんもね台風の影響雨よりも風の方に気をつけていきますとか、カッパハゲさんは先ほどから強い風が吹き始めてきました、うん、ガラスの風鈴が強風で紐が切れて割れてしまいました。ありゃあ早く下ろすとかね、窓ガラスが強風でバタンバタンと叩かれています。今から風が強くなるんですかね、気をつけなきゃというふうに、もういただいたりもねして、うん、
やっぱ結構あの風の強さは皆さん、ね、感じてますね。やっぱ早朝よりはこの時間の方が昼前のね感じの方が強くなってるかなっていう感じは皆さんあるようですよね、はい、で現在台風ですけれども、まあ、徐々に北上していますので、だいぶ暴風域もこう県内からも少しずつ離れるような感じになってきています、台風の中心もだいたい朝鮮半島の東側あたりに今上陸するような感じには見られていますので、かなりこう離れてはいるんですが、まだまだ県内強風域に入っています、なのでどっちかというと風向きが最初朝の頃よりはこう少し南寄りの風が入りやすい、南西寄りといいますかね、豊後水道を通るような感じでこう風が流れてくると風が今強めに吹くような、そんな感じになってきています、なので瞬間的には30メートル近い風が各地今まだ吹いていますので、突風なんかはねもう少し昼過ぎお昼頃ぐらいまでは注意が必要かなと思います、まあ、ただ一気にこうスピードも上げてますので、この午前様始まった時間よりもかなりこうもう北上しているような感じでね、100キロぐらいは離れていますので、徐々にあと収まっていくかと思います、なのでまあもうお昼過ぎぐらいまでは、まあ、ちょっともう少し突風に注意が必要かなと思います、雨に関しても今徐々に弱まってきているので、まあ、芸北で降っている雨も一旦止みそうです、ただ大気の状態はまだ不安定な感じですので、まあ、夕方ごろ芸北を中心にまたパラッとにわか雨あるかなと思いますので、まあ、雨が降った時にはちょっと風も強いですのでね、ちょっとその合わせてた感じは注意が必要かなと思います、次第にこう風も弱まっていく見込みではありますのでね、まあ、午後に関して交通の方も少しずつ動いていくんじゃないかなということでね、路面電車の方もね情報入ってきてますんで、まあ、最新の情報も確認するようにしてください、そうですね、まあ、まだとにかく今日いっぱいはいろいろまだちょっと警戒しながら、そうですね、様子を見ながら情報をキャッチしながらっていう過ごし方ですかね、そうですね、飛ばされやすいものね、まだちょっとねすぐ外に出すの戻すのちょっと待った方がいいかもしれないですね、そうそう、さっきのね風鈴とかね、あの植木鉢とかね、植木鉢ね、明日からねまた元に戻すような感じでもいいのかなと思います、そうですね、焦らないようにしてください。わかりました。ではここで交通情報もね、加えておきましょう。まずは JR からいきますね。山陽新幹線は広島博多間で終日運休となっています。広島新大阪間は列車の本数を減らして運転しております。在来線については山陽線岩国三原間終日運休、呉線、加部線は全線終日運休です。芸備線、広島ビンゴ落合間は終日運休。福塩線の福中塩町間も終日運休となっています。続いて電車なんですが、変更がありました。広島電鉄、市内線、宮島線は午後2時から順次運転再開ということです。広島電鉄、市内線、宮島線は午後2時から順次運転再開します。なお、アストラムラインは、先ほど午前10時30分から運転再開しております。空の便は広島空港出発便は全便欠航です。フェリーは宮島松田駅線始発から欠航。JR 西日本宮島フェリーも始発から欠航です。瀬戸内海汽船、松山行きクルーズフェリー、終日欠航の予定で、天候の回復を見て再開ということもあるかもしれません。同じく松山行きスーパージェットは夕方まで欠航です。瀬戸内シーライン島しょ部、航路は終日欠航となっています。なお、バス、都市間高速バスなど多くで運転見合わせとなっていますが、路線バスについては一部で運転再開しています。路線バスは一部で運転再開されています。高速道路は広島県内に台風に伴う通行止め箇所はありません。停電などについても中国電力によりますと、現在県内に停電箇所はないということです。以上、交通情報などまとめてお伝えしました。台風情報などは RCC 気象予報士の音藤さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。御前様会議その2。今週のテーマ、帽子白書でお送りしています。こちらはね、桑野のタルタルソースさん、昭和の話です。桜田淳子さんがかぶっていた白い帽子エンジェルハットが欲しかったのに、買ってもらったのはチューリップハット。母さん違うんじゃいとは言えずかぶってました。白い帽子のエンジェルハットってなんとなくしか、なんかちっちゃい感じ、大きいやつでしたっけ。あれ、女の子が被る帽子な。
まあ、それは桜田淳子さんかぶってるから、それはアイドルがかぶる帽子ですが、相当かわいいはず。かわいいんじゃん。ちょっと私今パッとどんな帽子かが思い浮かばないんですけど、微妙にちょっと思い出せないんだけど、チューリップハットじゃないでしょうね。うん。イメージ的にはね。ですよね。ええ。まあ、チューリップハットはもう昭和を代表する帽子ですよね、はい、あれ。なんかあの、宣伝であったじゃないですか、麦わら帽が飛んで、いうのがあったんです。麦わら、どこ行った？麦わら帽子はどこ行ったっていう。そうそうそう。ああ、それもね、微妙にね、私もあんまり記憶がちょっとうっすらですね。ちっちゃい頃すぎて。はいはい。わかりましたよ。アニアさんとの間にちょっと壁を今作りました。いや、なんとなく言うことはわかるような気がする。聞かないよかった、本当に。ちょっと共感できなくて。はい、時々ちゃんと言っとかないとね。そういうことね。あの、世代の違いをちょっと。わかった、わかった。ね、こちらは、メカともみさんは、在宅勤務中ですと。巨人帽の同級生が遊びに来ると、母が、そんな帽子をかぶってる子はうちに入れてあげないよ、とよく冗談を言っていました。当時は東京に住んでいたんで当然なんですが。はいはいはい。お盆の帰省時期に東京駅でカープ帽子をかぶっていた弟は何度か新聞記者さんのカメラに追っかけられました。やはり分かりやすかったんでしょうねって。ああ、そっかそっか、今から、ね、もういかにも帰省しますよって言ってるようなもんですもんね、はい、東京駅でカープ帽をかぶってると、うん、なるほどね。でも偉いですよね、野球ファンってもう絶対自分のファンの球団の帽子を裏切らないですよね。そういうことです。絶対かぶってる。それはかぶる。ああ、今届いた桜田淳子さんのあの、当時のそのエンジェルハット。はい、ああ、なんか、ちょっとこう、何、キャスケットとかいうような感じの帽子っぽい、真っ白で。あ、これはかわいいわ。かわいいですね。いやいや、ほんとに。なんか雪のような感じ。ちょっとね、うん、ああ、これ、チューリップハット違うな。かわいい。わかりますね、うん。ちょっと女の子がこれ被ると、うん、子供被るとかわいいと思いますよ。かわいいね。うん、帽子に関してね、ぷくぷくママさんは、私は見ていていいなと思う帽子があるんですと、うん。それは、カープ観戦に行っている小学校の修学旅行生が、赤白帽の赤の方を被って、白い C という字を貼り付けた即席カープ帽です、うん。もしかしたらその日からカープファンになってくれる子もいるかもしれません。その集団をテレビで見つけると、いつも以上にカープを応援します。これ私も大好き。はいはいはい。結構いますよね。赤白帽気づいたことないです。どういうことか。あれ、あのテレビで観戦してる、はい。この間やってましたね。ちょっと今年は、あの、修学旅行生とか、まあ、いないじゃないですか、はい。だからあんまり見られないんですけど、今までは修学旅行かなんかの子供たちが、小学生が、うん、赤白帽の赤をかぶって、うん、C のところ、画用紙かなんかで C のマーク作って貼り付けてるんです。で、それで見てる、うんうん。結構いますよ。うん、今、だからカープってすごいよね。はい、年度別の、あれ、ずっと70周年かな、ええ、70年ですよね、うん、はい、それを全部年度して、はい、優勝日本一いうのを全部色で分けて、あ、帽子を帽子作ってるんですよ、はい、それともう一つはね、はい、面白いなと思ったのは、ええ、半分白、はい、半分赤、それがいや あの引っ張ったら赤になる、はい、今度逆に引っ張ったら白になるんです。あら、リバーシブルみたいな。いや本当、これね、あの、この間、テレビで宣伝見て、びっくりした。だから、いわゆる私たちが太鼓の授業を使った赤白帽とは違って、こう、引っ張っていってるんですね。そうそう、横になってるんですね、半分。それを、こう、横にしたら、赤くなるし。あら、私たちの半分半分は昔は、あれはもう、裏は持ってから、ウルトラマンやってましたよ、子供の頃、赤白半分で。あれはね、あれはわかる。あ、そうじゃなくて、顎ひもついてね。そうあれじゃなくて、そんな洒落たのができてる。あれはできてるんです。今度球場行ったら見たらいいね。ちょっと今年ね、なかなかあの球場も行かないし、うん、そういうグッズ売り場も行かないから、知らなかった。そんな洒落たものがある。びっくりした。あ、そう。はい。さすがですね、カープのグッズは。うん、毎年。すごいすごい。だから、あの、よその球団がね、何でも真似する、ね。わかりますね。うん、まあ、でもなんか歴代のカープ帽は欲しい人いっぱいいると思いますね。そりゃそうですよね。うん、やっぱ懐かしい思い入れのあるカープ帽って年代によって、そうそうそう、いろんな年代で ね、はい、あると思いますからね。というわけで今週のテーマは帽子白書でお送りしています。御前様会議その2でした。
人生の知恵袋冠婚葬祭編。このコーナーは大きく進む新物の大臣の提供でお送りします。このコーナーでは冠婚葬祭に関するさまざまな疑問や知っておくべきマナーをズバリ教えていただきます。ご指南いただくのは新物の大臣ギフトランド店副店長の香炉晴美さんです。今日は電話での出演ですね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日もですね、質問が届いていますんでまずご紹介しますね、はい、こちらおみんちゃんです。夫の祖父の納骨があり帰省をします。納骨の際は何かお供え物など持っていくべきなんでしょうかということですね。あ、はい、納骨式の際のお供え物は生花お花ですとか、あとお線香お菓子や果物が多いようです、またあの物ではなくてお供え物料やご仏殿としてお金を包まれる方もいらっしゃいます、ただ場所や宗派によってお供え物も変わってきますので、ご家族やご親戚の方ともご相談してから決められてください。わ、はい、かりました。さあそれでは早速今日のテーマ参りましょう。9月の行事。9月、行事といえばどんなものがありますか？はい、まず9月1日は防災の日でした、はい、関東大震災の惨事を教訓に防災意識を高める日として制定されました。広島でも一昨年大きな災害がありました、改めて防災意識について考える日にしたいものですね、そして9月の第3月曜日は敬老の日ですよね。私たちが子供の頃は9月15日が敬老の日でしたよね。はい、そうでしたよね、以前は9月15日が敬老の日でしたが、現在は9月の第3月曜日となりました、今年は9月21日が第3月曜日で敬老の日です、もともとは兵庫県のある村の村長さんが老人を大切にしてお年寄りの知恵を借りて村づくりをしようと提案したことで、農業の暇な時期で気候も良いことから年寄りの日を9月15日に定めました、その後年寄りという表現はあまり良くないので昭和41年に敬老の日となりました、敬老の日のプレゼントはお孫さんが生まれたのを機にもらったという方が多いようです、秋の日お彼岸も9月ですよね、はい、暑さ寒さも彼岸までというようにお彼岸は3月と9月の2回あり、それぞれ春分の日秋分の日と結びつき墓参りをする年中行事となりました。春分の日と秋分の日は昼と夜の長さがほぼ同じ日になる日で、仏教では生死の海を渡って到達する悟りの世界を彼岸と言い、その反対側の私たちがいる迷いや煩悩に満ちた世界を彼岸と言います、彼岸は西に、彼岸は東にあるとされていて、太陽が真東から昇って真西に沈む春分と秋分は彼岸と彼岸が最も通じやすくなると考えて先祖供養するようになりました。秋のお彼岸は確か秋分の日の前後ですよね。はい、秋のお彼岸は秋分の日を中心の日として前後3日間を合わせた7日間です。今年は彼岸入りが9月19日、中日、秋分の日が9月23日、彼岸明けが9月26日となります、秋分の日には先祖を尊い亡くなった人を偲ぶという意味があります。お彼岸にお墓参りをすることにも通じていますよね。また他にも9月の行事があれば教えてください。はい、9月9日は重陽の節句です、おめでたい五節句の一つですが、9は陽の数である一桁の奇数で言えば最上の数字で、それが重なる大変めでたい日とされています。また旧暦ではちょうど菊の咲く季節でもあることから菊の節句とも言われています。そして同じ9月9日は救急の日、9と9で救急です。医療関係者や救急隊員、ボランティアの方々の活動を広く国民に知らせる日でもあります、被災地で活動している方々に改めて感謝したい日ですよね、そうですね。さあでは香炉さん、次回のテーマ教えてください。はい、次回はしきたりとはです、はい、では次もよろしくお願いします。よろしくお願いします。お話は新物の大臣ギフトランド店副店長香炉晴美さんでした。
このコーナーではラジオをお聞きの皆さんから冠婚葬祭に関する質問を募集しています。結婚、葬儀、お祝いなど様々な冠婚葬祭にまつわるエピソードでも結構です。宛先はメールは番組専用アドレス午前@rcc.net、 午前様様のホームページからも送信できます。ファックスは 082-221-3300、 はがきは郵便番号 730-8504、 RCC ラジオ午前様様人生の知恵袋係まで必ず住所、氏名、連絡先を書いてお寄せください。コーナーでお便りを紹介した方に新物の大臣セレクションスペシャルギフトをプレゼントします。今週はおみんちゃんにアタック洗剤セットを差し上げます。次回は広島のり濃い口味のり詰め合わせをプレゼントします。人生の知恵袋冠婚葬祭編、このコーナーは大きく進む新物の大臣の提供でお送りしました。さあ、それでは午前様クイズのプレゼント当選者の発表いきましょう。今日は私から問題を出しました。会議テーマの帽子白書にちなんで帽子の問題だったんですが、今年私最近ね、黒いサンバイザー、はい、顔がもうほとんど全面隠れるぐらいのフェイスシールド並みの大きいのを使ってるんですけども、とっても便利で使っておりますが、はい、そもそもそれを買うきっかけとなったのは友達の言葉から、はい、どんなことを言われたんでしょうか。正解はアメリカでこういうサンバイザーが売り切れとるらしいよって言われたのが、うん、ニュース入ったんだ。そうそれをきっかけで買っちゃいましたということで当選者はね、この方、ラジオネームおじこにさんです。川中醤油の芳醇天然かけ醤油と季節のおすすめ品セットをお送りします。おめでとうございました。おめでとうございます。のんびりうさぎさんからね、アニアさん、カープ帽で忘れられない思い出があります、うん、40年くらい前のこと、当時3歳だった息子と主人で近鉄電車に乗って三重県の水族館に行きました。広島からなんで息子はカープ帽をかぶってました、うん、すると車内が異様な雰囲気になり、鋭い目線の注目を浴びました。電車から降りるときには熟年らしきおじさん3人ぐらいが寄ってきて、ふん、広島かと言って立ち去りました。主人も私も野球には詳しくなかったのでびっくりしました。近鉄ですよ。しかもこの頃ですから、40年くらい前いうことは、日本一は争った時ですね。いつも日本シリーズで争ってましたよ。そうあれか、あの時だ、多分だよね。それは面白くなかったんでしょうね。大阪の人はね、結構厳しいですからね広島かよってもうちょっと優しく声かけてほしい。そういうことよね。カプセルのぐらい言うてくれりゃいいのに、ね、はい、そうか、そういう時期もあったんですね。まあまあね、分かるね、うん、不安心理としたらね、うんうんうん、特に近鉄不安やったらね。そうでしょうね、うん、それ悔しい思いしてますからね。そう一流大好きさんはね、今年一目惚れして買ったのがカープのキャップ、創設から今年までの年号が刺繍してあって、さっきアニエさんが言われた優勝した年が金の刺繍、うんうん、それ以外は白の刺繍ですが、今年は赤で2020の刺繍がしてあります。昨日、今年は借金まみれの赤字じゃねえと自分で言ってて悲しくなりましたっていやいや、本当ですよねほんまじゃ、借金だらけですね。ほんまですね、ここまでは。ただこの写真を今ちょっとネットで出してみたんですけど、アニアさんが言ってたこの方が買ったというキャップ、うん、まあ、かっこいいですね。黒字なんですね。いやいや、僕も欲しいなと思いましたよ、ね、黒字でカープの C は赤文字になっていて、うん、もうあとそれぞれの、ね、年号のところが優勝した年がゴールドで他は白。そうそうそう、結構高いですけどね。本当だ、6100円とか書いてあるんですよ、うん、結構、はい、そうなるほど、値段的にはねまあそれだけ刺繍ですからね。いやいや、本当、はい、手が込んでるんでね。そう、はい、だと思います。ぜひね、今年のもちろん本当はゴールドにしたいところではあるんですが、まあとにかく今、いや、まだ分かりませんからね、はい、そう、はい、この諦めてないですよ僕は、はい、ということで、これから今週はね、明日からマツダスタジアムです、はいはい、ヤクルト戦、そして金曜日から甲子園で阪神戦となっております。来週は機嫌よく行きたいですね。行きましょう、はい、元気出していきましょうね。それではまた来週です。